指揮権の問題についてねちょっと気になったことがあったので、こちらの映像ちょっと映像見ていただいてから議論しようかな。ちょっとこちらをご覧ください。特にそのような法的な規定等はないと承知をいたしております。それについて、私が、コメントをすると、いうことは逆に捜査に対して、無用な介入になったりいたしますので、家庭のご質問についてお答えをするということは差し控えさせていただきたいと思います。要するに今の話はね、指揮権っていうものが発動されたら僕たちは発動されたことを知るのかどうか、要するに今日何々何々で何々に対して指揮権発動しましたっていうような記者会見とかで発表するのか、それとも例えば知らない間に指揮権が発動されていて結局はその起訴にならなかったけどあれどうしたんだろうねって言ったら実は裏で指揮権が出てたみたいなこともあるのかっていう意味で、それはアナウンスされるのかどうかってことを聞いたら、答えとしては、答えないと、答えないというのが答えだったんだけどね。そこでねちょっと僕そのちょっと気になっていることがあるんですね、指揮権について。それはね何かっていうと、そのもともと指揮権なんていう言葉は法律上はないですね。あの時もちょっと似たような話あったよね。テレビの取材で期待権っていう言葉が乱れ飛んだけど、期待権っていう権利はもちろんないし、しかもそんな言葉は判決文出てこないんですよね。なのになぜかそれを誰かが期待権という言葉に、何々を期待してもおかしくないとかって表現があった時に期待権と置き換えたら、期待権っていうものがあるかのようにその一人歩き始めると。で指揮権っていうのはね、ちょっと一応その根拠になっている条文っていうのを読みますよ。検察庁法、検察庁の法律、検察庁法第14条ですね。法務大臣は第4条および第6条に規定する検察官の事務に関し、検察官これやりますというのが4条6条に入っているとに関し、検察官を一般に指揮監督することができる。それからこの一般にがこちらについてるってことね。それからただし個々の事件の取り調べまたは処分については検事総長のみを指揮することができる。その指揮監督、一般的な話だったら検察官に、指揮監督できますよと、検事総長、個々の事件個別の話になったらもう検察官に職に言っちゃダメよと、検事総長に、を指揮することができると。でここで言う指揮っていうのはね、何なんですか。要するにそれはなんかね、起訴するって言った時ダメだって言ったりねことができる権利というふうに一般的には指揮権って理解されてるじゃないですか、逆はないでしょ。検察官が指揮しないって言ったのに政治が起訴しなさいって、多分それはないでしょ。だから要するにするって言ってるのにダメだっていうふうに介入できる権利というふうに一般に理解されてるし、造船疑惑ではそういう、でもその解釈でいいんですよ。だから分かりやすく言えば、各省庁の大臣が自分の省庁の簡単に言えば行政官僚を指揮できるのは当たり前なんですよね。でしょ、政治、それ簡単に言えば日本が議会制民主主義の下での政治のシステムを採用してるからです。だから大臣は局長にそういうのをもちろん指揮できる。選挙で選ばれた議員から構成された内閣の面々が、つまり大臣が、各行政官僚の一番トップのレベルよりもさらに上にいるんですよ。当たり前のことです。で、ただ当たり前のことなんだけれども、検察っていうのは厳正中立な捜査を期待されているので、取り立ててその検察の捜査について、改めて離婚ファームするような形で検察庁法で第14条で規定されていると解釈すべきですよね。要するに一定の独立性も認められている省庁だから、そうです、あえて指揮権はでも指揮権はあるんだよっていうことをここでリコンファームしているということでしょ。でそこでね、でもね、どの省庁にも指揮権はあるんですよ、でもそれは自明だったら書かないってことでしょ、上司は部下に指揮する権利があるって書いても意味ないからね。ただ問題は皆さんね、ここで言う指揮っていうのは何も起訴するしない、ということ、
に対して介入できるというふうに必ずしも書いてある。まず一般に指揮することができる検事に対してはね、うん、それから個々の事件の取り調べまたは処分について、うん、まあ、処分というのはおそらく起訴不起訴みたいな話を意味してるんじゃないかなというふうに思うんだけれどもね、うん、でもそこでね、鈴木さんとの議論にもまあ当然出てくると思うけどもね、その例えば法務大臣がリークはないと信じるみたいなことを言ったと、うん、でも法務大臣は検事総長に対してダメよリークやめなさいあなたたちっていうことを言うことができるのかどうか、つまり指揮権っていうのがね、起訴するかしないかっていうその云々なの か, だから一般的な事柄について、うん、あの指揮することができるっていうのはまさに今言ったようなことですよ。でしょ、リークはするなっていうふうに言うことができるってことです。できる、はい、でしょ、だからそれもできるわけだよね、はい、まずそこには上下関係というか、もちろんです、ね、命令者非命令者の関係があると、うん、でリークはするな、うん、リークと思われるケースがあった場合には、うん、大臣の権限で、うん、匿名チームを作って調査するって言えばいいんですよ。そういうこともできると、ね、できます、うん、ただそこでね、うん、リークをするなっていうふうに言ったっていうことは、うん、仮にそれも指揮権の一部だとしたらね、そうです、当然ですね、それっていうのは今日指揮権を発動しましたっていうような多分内容じゃない、ないじゃないですか。だからそれはそうですね、各省庁と同じです、それは。でしょ、うん、だからちょっとね、指揮権とは何なのかっていうのがね、ちょっとなんか僕よく分かんなくなってきてるわけですよ。だから一般名詞としての指揮っていうのと、ここに言っている指揮っていうのは、いやいやもっと特別な指揮なんですよと、これはと。あのですね、じゃあさっきの言葉に補いますけども、うん、あの一般に指揮することができるってこととは別に、個々の事件については検事総長のみっていうのはね、うん、つまりどういうことを意味してるのかっていうと、だからそこがもうあの指揮権の本体にあたるわけですよ、うんうん、つまりマックス・ベーバーが学問としての、ごめんなさい、職業としての政治で書いてあることそのものですよ、うん、政治家の政治家としての責任は市民の法を守ることには還元できないと、うん、でもっと踏み込んで言えば、場合によっては市民の法をその踏み越えないと政治共同体の、つまり皆さんの運命を守ることができない、保障することができない場合には、もうやむを得ざる事情においてですね、市民の法を踏み越えることがあるの で,、うん、でそういう場合をどう判断するのかっていうことについて微妙に表現してるわけです。でもっと言ってしまえば、つまり具体的に言ってしまえば、この問題について政治家が市民の法を踏み越えたからといって彼を逮捕してしまえば、 www.videonews.com